これでわかる。アンリル・シネダル。20世紀初頭に活躍したフランスの画家。印象派や新印象派の特に点描画などの影響を受けながら独自のスタイルを確立していきました。グレーやオパールなどでニュアンスを出し、落ち着いた色使いで柔らかさと神秘的な雰囲気を作り出しています。さて、どんな画家だったのでしょう。1862年、インド洋に位置するモーリシャスのポートルイスに生まれる。その後、フランス北部のダンケルクに家族で移り、幼少期を過ごしました。この年で奨学金を得て、パリで美術学校に入り、絵画を学びました。その後、1882年、パリのエコール・デ・ボザールに入学。その2年後にアレクサンドル・カバネルのアトリエに入ります。ただ、だんだん方向性の違いを感じるようになり、離れていきました。1887年、サロンに出展。その後、イタリアやイギリスを訪れ、いろいろな景色や気候に触れ、彼の作品を深めていきます。1898年に22歳のカミーユ・ユナバラとベルギーのブルージュに移り、その後結婚しました。ブルージュで目にする静かな風景は、彼の絵に多くの影響を与えました。その後、パリ北方の小さな村、ジェルブロワに移ります。当時のジェルブロワは、過去の宗教戦争の影響で廃墟となっているところが多く、シネダルは自分の庭をバラ園にし、さらには、村ごとバラや花で覆い尽くそう、と村の人たちに呼びかけました。村の人たちはシネダルに共感し、16世紀から17世紀に建てられた古い家の修復とともにバラの栽培が行われました。その活動は継続されて、現在バラ祭りが行われ人気スポットになっています。また、1920年代にはシネダルはフランス全土、ブルターニュからコートダジュールまで頻繁に滞在し、たくさんの絵を残しています。その後、ベルサイユに移り住み、1939年に第二次世界大戦勃発の数週間前に76歳でこの世を去る。彼の作品は霧のベールに包まれているかのよう。現実の風景なのですが、幻想的な印象を受けます。ほのかな明かりや柔らかい空気を感じながら、ぼんやりと眺めていたくなります。では最後に、シネダルの他の作品を見ながらお別れいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。